台風が関東地方に近づいています。警戒を強めてください。台風が猛烈な勢力で房総半島に上陸しました。関東地方に特別警報が出ております。引き続き警戒をしてください。台風は現在船橋市付近にいます。引き続き警戒してください。